夜のプラットフォームっていうのはあれなんですって。私は戦後の歌だと思ってましたけど、もう戦争中に淡谷さんは吹き込みレコードしてらしたんですって。そうですよ。そしたらその時ね、あの検閲っていうのがあったの、レコード出す前に、でその検閲に引っかかって日の目も見ずに、まあ、ダメになってしまったのよ、そして今度ね、あの戦後になって歌おうと思った時、いろんな事情で私が歌えなくなって、それで他の方がお歌になったのよね。ああ、そしたらこれから今晩ここで歌ってくださるわけ、それを。そうよ。泣かないで泣かないで